この申し訳ございません。ご移動いただいてよろしいですか。線路の方がね、ちょっともういっぱいいっぱいで狭くなって大変危険な状態になっておりますので、ご移動いただいてよろしいですか。ちょっとお進みいただいてよろしいですか。お願いします。以上をもちまして